バ包丁の研ぎ方。ポリエチレンのまな板にストッパーをつけた長短の支柱を立てます。指示棒の先の割れ目にレバー包丁を加えてネジで固定します。サンドペーパーホルダーの片面には砥石1000番が貼り付けてあり、もう片面には耐性サンドペーパー150番が貼り付けてあります。砥石の面を上にして短い方の支柱にレバー包丁を加えた指示棒のヒートンを差し込み、レバー包丁の裏面を砥石に乗せ、刃先が砥石につくように水平より1度から2度くらい指示棒のヒートン側を上げて、短い方の支柱のストッパーを固定します。振り子のように前後することで裏押し研ぎができます。この時、指示棒を掴んでの研ぎ行為はしないでください。歪みがあってはうまく研げません。片刃の裏は大切です。歪みがひどく整える場合は、耐水サンドペーパー100番から180番で荒おろしをして真っ平らな旋盤砥石で仕上げてください。次に砥石を長い方の支柱の元に置きまして、指示棒のヒートンを砥石に立て、30度の印のあるところにストッパーを合わせ固定します。サンドペーパーを上にしてレバー包丁を加えた指示棒のヒートンを長い支柱の差し込みにレバー包丁を150番の耐水サンドペーパーの上に置き、振り子のように前後して研ぐことでおおよそ30度の角度を保ちながら研ぐことができます。この時も指示棒を掴んでの行為はしないでください。切削を研ぐ時には柄を上げることで切先が当たり研ぐことができます。元から先まで刃が入りが出ましたならば、サンドペーパーホルダーを裏返して1000番の砥石の面にします。短い方の支柱にヒートンを刺し、レバー包丁の裏側に出た刃が入りを2、3往復くらいして取ります。次は長い方の支柱にヒートンを刺し、レバー包丁の表を振り子のように前後しながら研ぎます。切先を研ぐときにはやはり柄の方を上げ、この時も指示棒をつかまないでください。元から先まで刃が入りが出ましたなら、短い方の支柱にヒートンを刺し、刃が入りを取ります。指示棒からレバー包丁を取り出して、研ぎの仕上がりを親指の爪に当て確認します。うまく研げていると止まりますが、研げていないと滑ってしまいます。きっちり研げていれば、ほれこの通り。以上、お試しあれ。